どうもショロです。よかちつ前回の続きからやっていきたいと思います。今回なんですが、イクヨネクロネ倒した次からいきたいと思います。とりあえずイクヨクロネ撃破して次こういくとこですね。第5回層いきまーす。第6かな次は。ちょっと宝箱ありそうやな。行き止まりであってほしい。おっ、ラッキー。よし。伝説の腕は、まあ伝説シリーズやな。伝説シリーズ。一応見とくか。腕は、あった。あ、一緒か。まあいらんな。守り下がるやつは基本的にいらんよな。守備はめちゃくちゃ大事ですからね。天狗。天狗が出てくるってことは、ここで多分、ん？あれなんかな、ホムラ天狗とか出てくるんかな、もしかしたら。かもしれん。おーったぞ、もうこれラストか。色違い。奪うねの色違いですね。あ、でもこれ全て奪うねがおらへんな、まだ。進化する前やな、これは。行くかメダル的に言ったら、とりあえず、もうこれで行った方がいいな、固定で。よし、行きましょうか。頼もう！誰だお前は。ん？熟魔女空見？これ多分片岡愛之助さんの声ですね。同じやから。熟魔女空見って。なんかすごいな。僕はあの憎き時を奪うねと戦った夕日が丘工場。しかも奪うねそっくりの妖怪がいますよ。うん。いよいよクライマックスって感じですね。ヒカル君、全力で行きましょう。急にスパが真剣に。なん？おー、バレた。レベルバレたやつはあかん。なんや、この子は。ん？カイマ？カイマ邪魔やな。あん？これをよく考えたら、片岡愛之助が出しておいて考えたら、すごいな。カイマレベル71とか呼び出しておるの、こいつ。ヤマタン、勝ちまいったん。全然聞いてない。まずレベル弱体化やばい。弱体大軍やばい。稲妻だ。強し。何？もうカイマほっといた方がいいな、これは。お命いただきまーす。ガップン。がっぷり四つ。雨使っていこう。うわがおぉやるじゃねえか。いや、気を抜けるりゲッリー取るでー。ヤムさん、まだ終わったんか、こいつ。きついな。ただ、出さざるを得ない。HP は低いんやけど、レベル弱体化が結構エグいと。めっちゃ減っとるやんけ、守備。これ技使っていこう、どんどん。オッケーイケイ。何？強い。大切だー。ハサミギロチン行くぜ。ドン。全然効いてないぜ。まだ割っとる。弱りすぎや、弱りすぎや。よっしゃ、ゲットー。はい、モーター。グギギギギギギ。よし。そう、弱体化が結構エグいな。よし、ナイス。武蔵強えな、やっぱ。さすが俺の相棒や。よっしゃ、行け。てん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 。あ、痛い痛い痛い。倒れ。ナイス。くー、まずい。おお。マジで？アイテム使わせて。おにゃー。これはちょっと深い漢方使ったら美味しそうやな。マジ？これやばいな。全体的にやばいぞ。やばい！やろう！
俺はもう怒ったぞ。許さないぞ。行け、ホムラ台風。天狗の力で行け。強し。オッケー、勝てる。あえて HP は引く。いけ。弱体格闘士だけで他は大したことない、こいつは。よーし。やるじゃねえか。なんだ、はん？ちょ、この弱体がずっとやな、これ。長すぎやろ。回復せえへん。よし。いけ。おだや痛い。マジでまずいよこれ。いったるで。うおー、つえ。これまずい。とりあえず JK を終わらせて JK の陣ですよ。 JK の陣よし。え、蘇っても治ってへんやん、これ。マジで。あ、いただきら、あかん。どうしてん。これや、これや。ソラミファドーン。この弱体格好ずっとか、これ。これマジかよ。弱体化がこれ消えへんぞ。死んでも関係ないっていうのがエグいな、ちょっと。命取りは大事だ。ん？なにこれ。とりあえずこいつ、あーどうしようか。あーこれでいくか。大切な炭素とりあえず。ナイス。煉獄強いな。あーいじりー、いじりー右キーみたいになってもだけど、天狗の刺激が結構食らっとるから、天狗で行きたい。オッケー、ナイスナイス。いけ、これはもう総力戦や。ほらサボっとる。熱い。漢方。ヤマタンとクワさん。いけい、勝てるぞ。もろたでもらった朝勝利の一撃大切だ。もらった。逃がさん、ここで追い打ちかける。武蔵頑張れ、踏ん張れ。よし、ラスト。おおおい、え、来た。イエス。いやー強かった。いやーこれは強えわ。まあ、HP が少なかったからまだ やれたけど、もうちょっと長かったらもう無理やったな。おお、レベルアップいいね。だいぶ敵強なってきとるぞ。でも流れ的にこれまだおるよな、絶対。そろそろ厳しいかなという感じが出てきつつあるぞ。あの、レベルダウンが結構ね、強いんですよね、あれ。いったね。熟魔女空見。名前はわけわからんけど、めっちゃ強えな。一冊の秘伝書を。イジリに場所かな？イジリ必殺強いし。よし。オッケー。いいか。あと、すべて奪うねの。色違いがおるっぽいな。え？ラストっぽいぞ、これ。やけに。おろしとくか、これ。お、これ帰れる？もしかして。これ、明らかラストっぽい雰囲気出とるよな。帰ろ。どこまで帰れるんや、これ。お、ラッキー。お、めっちゃ短縮できる。おう。おう、いいね。ん？どこやったっけ？あ、宝箱あった。
伝説の森。これ妖術系かな、守備力系かな。あ、守備力系かもしれない。やっぱ守備上げたいのはやっぱ、ああどれやろな。こいつかやつな。おお、でも力25かマイナス。あーでも守備だいぶ上がるな。これは言っとくべきか。いるな、鉄壁にしとくべきやな、これ。で、こいつの、あ、ちゃうわ、ちゃうわ、ちゃうわ。こいつに星雲をつければ OK や。OK。揚力いらんからな、これ。よし！でかいぜ、このアイテム。では、どうやってここ変えるんや。変えらしてくれよ！変えるところがないぞ。マップがさ、ややこしすぎるんやって、マジで。あれ？あ、やっと変われたわ。ここか。来た！おー、やっと変わってきた。とりあえず、あ、2期初号。OK、とりあえず、熟魔女空見まで行きました。あと多分、あと1人か2人いるんですけど、ちょっとアイテムをね、買っとこうかと思います。金はあるんか？20丸いけるな。せめてハンバーガーでもいいか買っとくべきやな。ハンバーガー安いからハンバーガー買いに行こう。よし、もぐもぐバーガーとりあえず99個買っときます。まあそれがあれば、まああとはまあ武器というか技のレベルとか上げたいかな。うん、上げたいですね。まあ、どのレベルなのかよくわからないですけど、まあちょっと試しに行ってみようと思います。次、よーし、お姉さん売ってくれよ。 OK、 これで完璧や。もうこれでいけるで。あと7冊ぐらい本買えるから買って帰ろう。レベルを上げていくべきや、技の結構大事ですからね。それもてってん、そのちょっとの差が大事やからな。絶対上げとくべきや。横丁行こう、横丁。横丁。本屋行きます。まあ今んとこなんとかね、勝ててるんでね、初見で。このノリで行きたいとこやけどな。ただ毎回最後強いからな。基本的に。まあでも言ってもレベル80ぐらいあるんでね、まあ、いけないこともなさそうな気はするんやけど。てっぺぺてん、7冊使えるから、まあ、攻めの秘伝書いるわな。実見てます。まあ、これが無難かな。よし、適当に使っていこう。まあ、今のこのメンツで行くしかないですからね、とりあえずは。力は。よし。術。きたー！ OK！ これだいぶ変わったやろ。よし。いいぜ。来たぜ、来たぜ。よし、準備万端。あとは、あそこ行くだけや、もう一回。道はだいたい覚えたから。果たして勝てるのか。すべて奪うね、強いもんな、結構。よし、行きまーす。無限地獄、第1回走。わぁ。はい、ということで、一旦じゃあ、終わって、次、この続きからやっていきたいと思います。というわけで、今回の動画はこれで終わります。ありがとうございました。